コリンウズラの卵コリンウズラは、キジメ南米ウズラ科に分類される鳥類の一種。アメリカ中東部、メキシコ狩猟目的や飼育用に日本へ輸入され、猟犬の訓練用に放たれたものが野生化したと言われている。現在、神奈川県や大阪府で確認されており、神奈川県では定着している可能性が高い。日本以外でもドミニカ共和国、ハイチ、イギリス、 ニュージーランドなどにも定着している。全長20から25センチメートルと、うずらより一回り大きい。背中から胸、腹は、赤褐色で、羽の縁は白色、または黒色である。オスは、額とくちばしの付け根、眼下部分は黒色で、喉、眉半は白色であるが、メスは淡い金色である。21の亜種に分けられており、北部のものほどサイズは大きくなる。鳴き声は ボブホワイトと聞こえ、英名の由来となっている。原産地では、松林などの開けた林や農地、草地、牧場などに生息している。どんぐりやアザミ、エノコログサなどの植物の種子のほか、農地では、小麦やトウモロコシなどの穀物を食べる。4月から6月が繁殖世紀であり、繁殖期には昆虫類が重要な餌となっている。地面のくぼみに枯れ草を色素を作る。 一回の産卵数は10から15個ほどである。ありがとうございます。